ニュースポスト7です。 NHK アナウンス室で次のエースの座をめぐる戦いが熱くなっています。そうした中、大阪放送局の石橋アサアナが注目を集めています。和久田真由子アナの母校女子学院中学高校の後輩で所属していた部活動も同じという石橋アナ。女子アナウォッチャーの丸山大二郎氏によると、東京にいたのは2年間だけでしたが、おはよう日本の土日キャスターの大役を任されていたので期待の高さがうかがえます。今後再び東京に戻ってきて大ブレイクする可能性は十分にありますとのことです。